近づく羊の科学者ミーク氏は誇らしさで胸がいっぱい。そう？いつもと変わらないと思うわ。誇らしさでいっぱいなの。誇らしさ。もう少しでトンネルは完成。嬉しくないの？ゴードも何か言って。嬉しそうだよ。頭の角度でわかる。サネイ、満足してる。ゴード、スーラニウムをお願い。彼女は5歳の時からこの海底トンネルを作りたかった。内心では喜んでいるはず。キコライナー、これは面白いわよ。この先にある岩に爆発物を落とすの。それはすごい。岩を爆発させるときはドキドキするんじゃないの？固定を平らにする手順よ。もうつまらない放送になっちゃうわ。あは、残念。今の何？スーラニウムじゃないよ。透過してない。みんな落ち着いて。研究室を閉鎖？ここはクランペット博士の才能を見せつける大切な場所じゃ。博士、ここでいつ火事が起きてもちっとも驚かないよ。安全について考えないの？これを見て。クランペットドール64はとても安全じゃ。スーラニウムで動く世界最高のコンピューターじゃぞ。市長、残念ながら。あ、ミクシー、いいところに。コンピューターにスーラニウムを使っているのですか？可燃性が高いですよ。動きが早いのじゃ。市長、トンネル建設は中止です。でもミクシー、せっかく頑張ってきたのに。海底の火山が長い眠りから覚めたようです。固定の火山が。ハンマーはどこじゃった？最後の噴火は1000年も前だよ。火山噴火の間隔はコンピューターを直さないと。何十年から何千年まで。建設は危険です。最後までやり通せないかな。私も困る。アクアトンネルの建設を選挙活動の中心にしたのだ。それでも固定はそのままにしないと噴火するかもしれません。それではまた報告して。クランペット博士、もう結構。これよりクランペット研究室は閉鎖だ。閉鎖？わしはこの町一番の科学者じゃ。さあ、決定的瞬間です。トラフに活火山はあるのでしょうか？コンピューターがミュウオン検出器のデータを分析中よ。もうあとどのくらい？何？検出器だって？ミュウオン検出器。ミュウオンは宇宙からの線で作られる粒子よ。え？ミュウオンが未吹き湖のリファレンス検出器と海底の受信機の間を通り抜ける時間を測っているの。それで？この時間を使って固定の変異がわかるわ。そっか。それでトンネル建設が中止かどうかがわかる。
分析が終わったわ。どうだった？どうしよう。やっぱりトラフの固定に変異がある。その下に核火山があるってことだ。もし爆発物を使えば、それが噴火を引き起こし、みぶきビル全体が水没していたかもしれないわ。ミクシー、トンネルが。残念だね。ゴード、トンネルを作れる新しい場所を探して。潜水艦を見てくる。修理しないと。ショックを受けているね。すごく。こんにちは。私はミークシ。潜水艦でトラフに行きたいですわ。あら、ミークシ、新しいメガネ。いい、そうよ。どうぞ。あの怖がりな羊科学者は市長のトンネルを作れないじゃと。わしがトンネルを作れば、市長は喜びのあまり研究室を返してくれるぞ。そしてわしは町一番の科学者になるのじゃ。ミクシはすでに最高だよ。はい、どうぞ。ブレント、私の潜水艦は？うん、今乗っていったばかりだよ。ちょっと待って、おかしいな。さっき見たもう一人のミーク氏はおしゃれなメガネをしてた。ハムスターっぽく見えたけど。クランペット、連絡しても水中だから繋がらない。チコライナ、運転上手でしょ。湖に行って博士に連絡してみて。ゴードは待機して。なんて簡単じゃ。準備オーライ。15分後に爆発予定。投下！水上運転に切り替え。クランペット博士、チコライナです。聞こえますか？もちろん聞こえるぞ。音楽も鳥の鳴き声も。静かにして。ミーク氏によると、博士の真下に活火山があるの。スーラニウムは透過しないで。そんな火山があるなんて信じないぞ。わしは騙されない。それにスーラニウムはほぼ全部設置済み。15分以内に爆発じゃ。信じられない。放送に入れるわ。爆発で噴火と津波が起きて、町全体が水没しちゃう。ヘイユー号へ。私と言わず、全部の爆発物を投下するのじゃ。これで最後じゃ。ありがとう博士。どういたしまして市長。研究室の鍵をどうぞ博士。さあ町に戻ろう。なんじゃと？ミーク氏の発明も壊れるじゃないか。もしもし、誰
か助けておくれ。バグのキャッチャーは準備完了。間に合うといいわ。マキ高原が最も近くて安全よ。スーラニウムはそこに落とすわ。わしに何をしろじゃと。ウェットスーツを着て水面まで来て脱出するわよ。わしの毛がぺちゃんこになる。マグのキャッチャーはお願い。慎重にね。わしの毛が。時間はどう？あと1分で爆発予定。助けをありがとう。ミーキシ聞こえた？あと1分もないよ。マグのキャッチャーが。爆発物が重すぎるわ。クランペット研究所の少し先にマキ高原がある。あと少し。ではなく、千年の時を経て活発化した火山の物語だったのです。さらに挑戦を続ける羊の物語だったのです。どうかしら。いいね。よかったわ。でも救出の時は怖くて叫んだんじゃないわ。心配だっただけよ。そうだね、あなたの言う通り。おめでとう。トンネルの新しい建設場所を見つけたようだね。ありがとうございます。なんでわしがここにいるのかね。退屈で耐えられない。メイク氏の下でしっかりと安全研修をやってもらおう。こんにちは、私はドウィン・タナーカーです。今日の話ではミクシーはミューピースと呼ばれるニューロメトリック技術火山の動きを監視しました。しかしなぜミクシーは GPS を使わなかったのでしょうか。それは GPS 信号が水中まで届かないからです。ミューピースの重要な機能は3次元で位置決めができることです。複数のミューオンが様々な角度から海中に到達することでGPS 衛星や受信機と同様の構成を再現できます。これによってターゲットの位置を複数の検出機によって定義された座標内で明確に決められます。私たちが話しているように宇宙船は地球の大気中に無数のミューオンを継続的に生成しています。実際の科学者はミークシーのようにミューピースを使用して海底火山の活動を監視しようとしています。これがあなたにインスピレーションを与えることを願っています。